アルテミス、いたずらはおよしなさい。
We'll be right back.
アセリア歴4202年ファルハラ平原を舞台に大陸最大の戦いがついに始まろうとしていた。歴史に名を残す大戦、バルハラ戦役。本来重要な立場にいたはずの人物、エドワード・ディ・モリス。彼が言ったことで歴史の歯車が狂い、戦争の勝敗の行方が全くわからなくなっている。果たして勝利の女神はどちらに微笑むのだろうか。